命だと思ってるよ。ほんと考え方次第だからね。素敵じゃない人なんていねえんだ、絶対に。どんな人でも素敵だから。欠点だらけの人だって、さっき言ったべ、いろんな人と共感できるっていう素敵なところがあるんだ。そうやって自分を好きになっていくと、どんどん物事は好転していくからな。で、自分の周りに素敵な人ばっかりが集まってきてくれるから。私だってさ、みちこがいなきゃこれはね、実現しなかったんだけどさ、みちこだって、みちこから来てくれたんだよ。負のオーラと陽のオーラってやっぱあると思うんだ。やっぱ負のオーラの人はね、負のオーラの人が集まっちゃうんだ。だから、まず自分を好転させると、その気に集まってくるから。なんか、みちこも来てくれたのは私はもう絶対運命だと思ってるよ。私のやりたいことを形にしてくれたのがみちこだからね。